ちは、そうです。こんにちは、そうです。なんちゃんです。いいや、はい、今日は山形ツアーを樹氷を見に行ってきます。もう行ってます、向かってます。これどうでしょうか。金で買った5000円のメガネ、サングラス、どうでしょう。お散歩というコメントお待ちしております。行ってきます。着きました。着替えましたね。かわいいね。さっきと上はカナダで買ったやつ。あ、そうなの。いいね、かわいい。俺はもうバリバリ私服。まあ、大丈夫、はい、雪景色に来るのは初めてじゃないですか。一人では。そうだよね、こんな雪はね。よし、楽しみましょうか。ちょっとさっきのもう一回撮れてなかった。やだあれ、頼む。どうで、何が起きましたか。撮れてなかったの何が起きました。まさかの1時間半待ちで。それよはい、テイク2。テイク2。マジかよ。まあ、ちょっと1時間から1時間半待ちだから、1時間で、乗れることを祈る。とりあえずロープウェイのチケットは買いました。さっき言ってたみたいな、あの高い方ね、は買いました。天気は晴れてはなかった。若干降っている。上行ったら分かんなくないだろ。一生曇りか、今日。一生曇り。まあ、しゃあないしゃあない。まあでもね、ここまで来て帰るのはアホなので、待ちましょう。うめえ、これマジで。デビューとか言ったじゃん。デビューしたいって言ったじゃん、これの。あと1個や。マジか。うまこれ。これうま。ふざけるから。俺がふざけて。俺がふざけるって言った。真似して。シェイシェイって言われて、謝られた。謝られた。日本人の方。なんで俺が申し訳なくなった。それな。日本人の方ですか。俺初めてかも。マジで。いや、中国人に間違われたことないよ。おそらく降りるも待ち時間があったからね。中国人に間違われたのは初だ。でも私がそう、人間でどれぐらい待ってるか。面白かったな。動画に収めたきゃよかった。すげえ。来たね。ちょっとめっちゃアップだった。最低最低。これ結構さ、今さっき見た感じさ、そこそこスピード速くない？速いよ。乗ったらそうでもないけどな。うん、でも速く見えるよね、外から見て。結構雪降ってるかも。なんか見た感じ、もう俺完全に寒さに慣れちゃった、ね、全然寒くない。絶対上の方寒い。寒い。マイナス10度って書いてあった、うん、やば、すっごい。たまになんかさ、動物とかいるよ。そうなの？ウサギとか。うん、なんか見てるとさ、上から見てる、歩いてる、たまに通るときある。マジ？うわ、やば。うわ、すげえ。すげえ。超綺麗。そして超寒。これ寒いじゃん。うわ、はい、なっちゃん、はい。めっちゃ寒い。
めっちゃ綺麗。寒い。降ってくる。全然違うんだけど下と、ね、気候が寒い。うわ、めっちゃ綺麗マジで。久々に感じた。いいね。ね、こっからはもう別なんだね、全く別もんだね。これに乗ってさらに上の駅まで。そこ？あ、ちょっとやべ、見てみて、全く見えない。それは白飛び、もうスマホにはあれだね、不利だね、スマホはね。これに乗ってさらに上まで行きます。やばいです。タマコ売ってるよ。食いてみる。はい、行こう。でも太陽は常に高いから寒っ。うわ、やばっ。結局食べるよね。一回温めましょう。一旦休憩しましょう。はい、何でもうまいわ俺今。マジうまいな。しみるな。しみるよな。これやばい。うまいよね。牛肉コロッケ。うまいよね。何しに来たの？でも楽しいわ逆に。寒っ。もう吹雪じゃんね。そんなこと。雪の結構サラサラかもしれない。やっば。超寒いね。一回来たこと、ザオロープウェイの地表に見に来たことあるなんちゃんさんは、なんか普通そう。いや、それは普通ですよね。これやばいよね。見て、あたりもう地面なんも見えない。やばい、これちょっと動画切りますね。ちょっと寒い。ああ寒い。なんちゃん、山形で美味しいご飯食べて帰ろう。今日そういう日にしよう。はい、ご飯までジャンプ。じゃあ走ろ。走ろ。行け行け行け。なっちゃん横。口見て。はい、お疲れ様でした。結局なんだっけ、樹氷、まあ俺らがイメージしてたこれね、
これはまあ見れなかったけど、でも綺麗、もう食べてるし。ごめん。いいよ全然。あの見れなかったけど、まあ綺麗な景色は見れたんで、OK ですかね。で、ロッペンのなんか中間地点のところで結局ご飯を食べようってなって、カレーを食べてあります。ちょっと リベンジしよう。地表リベンジ。いい写真は撮れたんで、まあもう出てるか、この後流します。まあいつかリベンジします。最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。バイバイ。バイバイ。